メドレーで、シクリス、岩山の踊り、木の馬というのを3曲続けます。すみません。はい。かける順番は違います。ごめんなさい。ああ、そうね。かける。楽器を着替えるって感じですね。ちょっとずつ外していくわけだね。帽子をかぶらないといけない。なんか最近こういうの進歩してますよね。これシールで貼って、これでなんかね。シール。そう、シールペタッと貼って、これでスピーカーがから出るようになってる。すんちゃん、こういうのもいろいろなんかね、マニアなので、いろいろ進化してるんですよね。で、ここのタブレットでこう操作してるんですよね。ただ私たち車を誰も、彼ちゃんはね、運転するけど、こういう東京でやろうと思うと、どうやってこれ運ぼうかって。私もこれ免許取ろうかなと思ったんですけど、最近のこれから高齢化したら今更取ってもしょうがないと思ってやめました。今日はだから光が丘から駒込までタクシーで来てもらいました。大丈夫、5000円ぐらいです。いやちなみにこのマイクもさっき聞かれてたんですよ。マイクついてない。マイクついてない？そうですね。だからなんか失礼しまスギちゃんのこの口元もそうですけど、どんどんこうちっちゃくなっていくんで、その演奏をする時やっぱりこうマイクにこう近づけなきゃとかいろんなそういう余計なことも考えたりするんですけど、今はあんまりそういうストレスがなくできますね。では。
もなんか思いつくままに喋るんですけど、今日は一応喋ることを考えてきたんですけれども、ではですね、じゃあスギちゃんとの出会いについてですね、スギちゃんは考えてきたんだ。そう曲の間に何しゃべるかね。でスギちゃんとはですね、もう1枚目の CD を作る時にはスギちゃん一緒に加わっていたんですが、スギちゃんはもともとセレシータスの前にマルキチャイというグループに参加していまして、今日もねマルキチャイのメンバーも来ていただいてるんですけども、である時まだスギちゃんが入ってない私たち3人のセレシータスとマルキチャイで合同コンサートをしようということになりまして、それでそういうところからお付き合いが始まって、スギちゃんと喋っていましたらですね、あれスギちゃんもしかして仙台の出身なんだって、私も宮城だよっていう話をして、でもっと話をしていくとですね、もしかしてスギちゃんここの高校って言ったら「そう」って言って「私もそうなんだよ」で年を聞いたらね、私が3年の時にスギちゃん1年にいたらしいんですね。で、高校女子校なんです。で女子校で1学年8クラスぐらいありますから、そんだけ女子がいるともちろん下級生なんて全然わかんないんですけども、なので宮城にいた時は全然知らなかった人とですね、フォルクローレを通じて東京で知り合ったというわけで、それからそうですね、まだその時は、マルキチャイとセレシータスっていう感じでしたけど、その CD を作る時になって、その笛担当のね恵子ちゃんっていう方がやっぱり CD 作るんだったら笛のハモリもあった方がいいよねっていう話になって、その恵子ちゃんがですね、私はスギちゃんのケイラじゃないと嫌だと言いまして、なんか他の人の音は嫌ってなってね、じゃあスギちゃん入ってくださいということで、録音は4人でやりまして、その後その恵子ちゃんが体調を崩してちょっとグループ活動やめようかななんていうことになって、いろいろ紆余曲折あったんですけども、じゃあスギちゃんに笛担当になってもらおうよということで、それ以来の仲ですね。同じ出身が宮城ということで2回ほど里帰りコンサートということで仙台でもやったりもして、ちょっとまたぼちぼちやりたいなと思うんですけど、かえちゃんが来てくれるかどうか行きますどこまでも行きます。それで、で次の曲は、1枚目の CD に入ってます「ビバフフイ」という曲と「ワイノット」というアルゼンチンにいますホルヘ・クンボさんが作った曲を2曲を続けます。ビバフフイはちょっと特別な手拍子がありますので、ちょっとスギちゃんやりますし、知ってる方多いと思いますんで、ぜひ手拍子参加してください。では始まりた
うございます。それではですね、次の曲は後年のどこかでという曲で、1枚目の CD のタイトルになってるんですが、これはアンデスのやっぱり伝承曲に日本語の歌詞を私がさっきお話ししましたように南米に行った時の風景を思い出してですね、標高 4000m とかその辺のもう木も生えていない草っぱらにもうだだっ広い草っぱらにですねリャマとかアルパカがいて、でその辺にお家とかないんですけれども、なぜかどこから来たのかわかんないんですけど、ちっちゃい子供がそういうリャマとかそれでシューってやられたそうなんですよアルパカとか連れてきて、どこから来てどこへ帰るのかわかんないぐらい広い風景なんですけど、そういう風景を思いながら歌詞を作った曲なんですが、この曲はですね今日は静岡の方からはるばると、三島周辺で活躍されてますミルカミルカさんというグループがねよりも来てくださってるんですが、この曲ありがとうございます。ミルカミルカの皆さんがですねこの曲を大変気に入ってくださいまして、本当にたくさん演奏してくださってるんですね。もしかしたらセレシータスより演奏してるんじゃないかっていうぐらい演奏してもらっています。大変嬉しく思います。ということで、じゃあ今日はミルカミルカさんの恒例のどこかでを聞いたこともいらっしゃる方もいるかもしれませんが、今日はセレシータスの恒例のどこかでを聞いてください。
は、空と大地とパチャママという曲なんですけども、こちらの園部さんもですね、もう一つグループに入っていまして、埼玉県の幸手市周辺で活躍していますパチャママというお母さん方のグループで、長いんだよね、もう、はい、私たちに長いんですよね。私ですね、約30年ぐらいいつまでまでやってます、皆さんちょっと10歳ぐらい上のお母さん方なんですけどもね、大変お世話になってね、そちらでもやって、今日はですね、今年40周年になるというグループの方もアビオレスの方も来ていらっしゃるんですよ。すごいですよね。もう大学時代からずっと続けていらっしゃる。目指せ40周年。あと倍だね。あ、そうか。っていうか、手動かなくなるじゃないかありますよね。で、そのですね、パチャママというグループの中に、吉野さんというやっぱりチャランゴを弾いてんで、絵描きさんなんですね。絵描きさんがいらっしゃいまして、南米大好きなんですけども、それで何度もボリビアなどに来まして、そこの風景とか人物とかをですね、絵描いて、アンデスカルタというのを作ったんですね、自分で。カルタって名前ですが、50枚ぐらいあるんですかね。それ一枚一枚絵を描いて、自分でこう言葉を考えて、そういうのを作ったんですけども、その吉野さんがこうカルタのために作ったこう言葉ですね、それをかよちゃんが集めて歌詞にしまして、で曲も自分でつけたという空と大地とパチャママっていう曲なんですが、パチャママと言いますのは大地の女神ということでね、お母さんのグループにはとてもふさわしい名前かと思うんですが、で園部さんはですね、パチャママセレシータスもやってますけど、自分でフォルクローレじゃない曲を作って、CD にもして CD 付き刺繍も出したりしてましてね、オリジナルの曲いっぱい持ってるんですね。いっぱいでもないのね。いやいや、だって CD2 枚分ぐらいありますよね。で最近ちょっとオリジナルやってないね。はい。なんかあんまりやりたがらないんですけども。でなので唯一今日かよちゃんのオリジナルと呼べるのはこの空と大地とパチャママになりますが、ね、ちょっと見てください。1996年に初めて南米に行って、その時に一緒にサテで一緒だった吉野さんとね、ずっと1ヶ月ぐらい旅行したので、4人でですね旅行したので、大体ここがどんなことを言っているなっていう人が大体分かってたので、なんか懐かしいなと思いながらやってみたいと思います。どうしたちょっと水飲むね。お水を飲む、水分補給です。熱中症にはご用心。なんかそうですね、これも手拍子で参加していただきたいんですが、多分知ってる方やってくれると思うので、その人に合わせてやっていただきたいんですが、ただどっか余るんですね。字余りといいますか、リズム余りのところがありまして、あれ合わなくなったっていうところが、それは皆さんのせいではありません。もともとそう。それは気にしないで、はい、いつの間にか戻ってください。「
いい曲やっていいのかな。はい、やってみます。かよちゃんがですね、なんか最近農作業をやってばかりで、麦の収麦のア穫レルギーがあってね、5月はちょっと厳しいんですけども、声が出ないかもちょっと何日前に叫んでたね。でも皆さんの応援をもらえばね、飛んだことになっても大丈夫。それでですね、2曲では最後の2曲になるんですけども、オホスネグロスという曲とトバスセントラリスタスという曲で、よろしくお願いしますね。掛け声とかね。結構飲んでます。飲食禁止なんだけど、あれちょっと笛がなくなったな。どうしたの？それでですね、掛け声もちょっとかけていただきたいんですが、練習しようかと思ったんですが、ちょっとね練習のしようがないから、なんとなくわかるとこで、私とかしんちゃんもいいかな。ちょっとやった。そうだね。言葉としてはリズムのことでクジャグアっていうんですね。クジャグアっていうリズムなんですけども、そのクジャグアっていうことと南米ボリビアの曲なのでボリビアっていう風に言ってほしいんですけど、ルカミルカの皆さんとかはるかで北海道から来たまさこさんわかりますよね。運動してくれるものね。いいですか。とかまさこさん牧原さんも札幌の出身の方なんで、札幌から来ていただきました。いや、後で言えばよかったですね。ということで、ホスネグロスという曲とトバスセントリスタなんですが、まあなんとなくそうですね。この言ってもらっホスていいですかね。ネグロスはね、あなたは私のことを好きだって言ったじゃないか。ボリビアって結構ね熱い感じみたいですね。あんた私のこと好きだって言ったじゃないか。そういう風に言ってる曲みたいです。私たち3人なかなか引き出しがないこの人生で、私は個人的にはあれなんで2人は分かりません。そういう熱い人生があったかもしれない。私は残念ながらあまりなかった人生でした。農作業は楽しいです。熱い人生ってなんかそういうのを
経験がなかったっていうことですか？一つもなかったとは言わないけどあんた私のこと好きだって言ったじゃないかってこう言いたかったけど言えなかった人生でしたね。なんかこんがらかって赤い絆はこんがらかってしまう。私ここでいい？椅子すいません。すいません。はい。すいませんね。いつまでたってもビシッとしたのができないのね。デレデレセレシ。ごめんください。はい。それ持っていくか。それは私の、これ私のラジオ。そうなの。ありますね。クージャーはボーリービアですからね。クジャガってリズムなんでしょう。リズムみたいですね。リズムですか、まさこさん。そうですか。あ、ちょっとリーキン任せてね。はい。
ね。皆さん、で一応アンコールを考えてなかったので、いや来るだろうなと思ってしてくださるだろうなと思ったんですけど、何やるって言ってまして、フォルクローレあんまり聞いたことがない方がいらっしゃるんであればやっぱりコンドルかなと思ったんですが、コンドルかそれとも今みたいにちょっと乗れる曲のエルサリルかなと思って、両方両方両方だそうです。どっちを先じゃあ先に静かなのありますかね。練習してなかったね。2つとも練習してないんだけど。涙と流れる涙や聞いたことある。今度やらせていただきたいと思います。マイク後ほど。ギターにマイク。そうだ。じゃあこれね。はい。よくお気づきで。ちっちゃいんだね。この子便利だね。このマイクを盛んにいくらですかって言ってましたよ。じゃあ後で個人的にお伝えするそうです。じゃあ最初ちょっとねフォルクローレの代表曲というコンドルをいや座らないですよ。なんか紐が短いです。では。
じゃあ最後の曲で「エルサリーニ」という曲をお届けしますので、これも皆さんの歌ってくださいね、知ってる方ね、まあ、もちろん手拍子もお願いします。でなんか言おうとして忘れました。はい、大丈夫。あ、そうね、南米に行った時の話なんですけど、父方港かな、なんか船に乗ってたんですね。でそしたら船にこう乗り込んできた男の子ですかね、観光客へのサービスとしてこの「エルサリーリ」をこう自分で演奏しながら歌ってるんですよ。で私たち3人この曲有名な曲なので知ってますから、男の子が歌ってるのと一緒になって歌ったんですね。そしたらその子がですね、目をまん丸くして「なぜ地球の裏側から来たこの人たちこの歌を知ってるんだろう」そういう顔してね、俺の出番ないじゃないかみたいな、そんな感じだったのを思い出しました。という曲です。結構このクロエルの中では、よく覚えてるね。うん、覚えてる。なんかちょっとお株奪っちゃって悪かった。私は滝入島のことを思い出した。何でしょう。滝入島って編み物を男の方がされるんですね。それで独身の方は白い帽子なんです。わかるようにね。その白い帽子の方が道端で編み物をしてた。そしたら藤崎由美ちゃん、何を言うかと思ったら、私を置いていくって言うんですよ。あ、独身の、私を逆にその人にね、滝入れとは何語？いや、普通に。そうなの。あ、でもな、まあ、由美ちゃんね、スペイン語。この人どうだ。この人どうだって。まあその時ね、滝入れとにいれば私はもっと幸せになってた。いや、今が正しい。皆さんに会えてよかった。はい。では、D ですね。では、vamos。
ありがとうございます。あと松村さんのお餅を発表。お土産をもらってない方は帰りにもらってってくださいあとね。すいません、群馬ちょっと遠いです。群馬の館林っていうところなんですけれども、私たちも20年っていうこともありますし、パチマンバっていうグループは32年で、まあそれぞれおかげさまでというコンサートを館林でやります。ですからちょっとかなりね遠いですけれども、もし館林の方に行ってもいいかなと思う方がいらしたらチラシを作ってみましたので、演歌歌手も出るしね。演歌歌手も。演歌歌手まあ50分ぐらい、私たちフォルクローレがまあ2時間。あ、それはあれですね。マヤの寺澤さんと岡田さんもね。っていう方も出られます。なので一緒にやってもらうんですよ。なので多分パワーもう100倍ね。暑いですけど館林はね。でも測るところが違うのでそんな暑くないっていうのが発覚しましたので、皆さんご安心してですね、もし来られる方はお待ちしております。チラシを持っていってください。お願いします。ありがとうございました。